かまいたち山内の弟、またまた詐欺を防ぐ緊急特別番組小林智春アワー、あっぱれ、やってます。どうも、今吉本が大変だというのに、ミキの金玉の左側が結婚を発表しました。玄徳橋です。娘と奥さんが、オーストラリアに帰って一人寂しいアンガールズ山根です。マキシマムザ島長さん、どうも、私の金玉のことは嫌いになっても、もち巾着のことは嫌いにならないでください。アンガールズ田中です。明けましておめでとうございます。村山優里です。スイカゲーム楽しい沢口彩花です。よろしくお願いします。さあ、このアップレやってますが、さまざまなジャンルのメンバーが90分にあたってアップレの内容でお届けしますということでね、はい、ユーリーが帰ってきました。はい、帰りなさい。明けましておめでとうございます。ありがとうございます。明けましておめでとうございますって言われてもやな。31日にもうギリギリよ。ギリギリ1月31日よ。水曜日だけ5週あるということで、損やこれ。何やってよかった。水曜日やってるもんとしたら損したの。ってどうなの、一回多くやらなあかん。確かに。早くやりたいんだから。なんで1月俺らだけ1回多くやらなあかんねん。いや、別に。調べたら一緒でしょ。全曜日。いや、損してるはず。今年は多くても、来年は少なかったり。3週の月がないと。すぐるんですか。なあ、どっかで3週の月なかったらこれ。再三やりくりできへん。ユーリーがね、髪色がね、で帰ってきたの、帰ってきたら帰ってきたで、こうヤンキー化してるという。いやいやいや、岡田奈々と一緒の髪色にして、夏休み明けぐれて帰ってくるみたいなね。まあそうですね、もうパリピが好む帽子かぶってくるっていう、このふわふわの、いやいやいや、ワンキャップタイプの、あの、私どうしたん、すごく桜になりたくて。こんな、今、来てすぐ、曲行きましょう。キーンってなる、なるようなこと。AKB 大先生の曲に。桜になりたい？そうなんですよ。俺今までそのキャップ被ってるやつ、本当にあの、オリラジの慎吾と、イケイケやった時の河本しか見てないから。イケイケが被る。イケイケが被る。あと、カネチーも被ってたんだ、それ。ああ、ユージットね。被ってそうだわ。なんか本当に今日染めたんですよ。どういう意味なの、桜になる。なんか レモンになりたいみたいな人いたじゃん。ああ、いつかみおりさん。あれと一緒？いや、私は1月に AKB のメンバーで本田仁美ちゃんが卒業する。うん。卒業しちゃうので、うん、なんとか見送りたいけど、派手に見送りたいって思った時に、うん、桜になろうってなって、うん、初めて。で、そうだ、うん、抜けてる抜けてる。うん、派手に見送りたいとなって、で、うん、桜になりたいっていう、その間抜けてる意味わからない。あ、すいません、うん、桜になりたいと思って。なんで桜になってみようか。なんかもう YouTube の動画ちょっと巻き戻したら、さっき見たとこから。もう一個前から見たかったのにみたいな。ちょっと新しい愛情表現もありかな、こういうのもありかなと思って。桜になりたい。なんで桜になりたい。うん、まあ、とりあえず髪の毛ピンクなのよ、確かに。うん、それのことを言ってるの？そうです。初めてバージンヘアを、うん、今日なくしてきたんですよ、うん、初めて染めてきたんですよ、ブリーチして、してバージンヘア、あ、今まで黒かったから、黒かった、うんうんうん、その勇気は、うん、私にとってすごい大きな一歩だったんですよ。じゃあ今日はなんかそのラジコとかでこうタイトルつけるときは、ユイリバージン喪失記念って書いてある。誤解がさせていこうよ。ヘアつけてください。え、バージンヘア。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 田中の一番嫌う髪型やで、これ。心配嫌ですね。心配になるやつ。まずだったら、せめて明日でしょ。この1回4回休んでさ、4週休んで、今日は黒髪の方が良くない？ちょっとすいませんでしたって、まず、そういう黒髪で来て、明日、待ってね、ほんと、とめちゃんの卒業まだ先でしょ？だからもう2日後です、2日後。2日後なんだよ。オンエアの2日後ね。オンエアの2日後でしょ？あ、いやもう、本当にこの、もう終わってます。収録の、マジで？もう2日後に迫ってます。収録2日後。1月で卒業やんか。そうなんです。田中に嫌われるとは思わんかったの、その、うん、いや、むしろ見てみ、田中なんかお前、うん、ナダルと色違いのセーター着てる。
こんな薄汚れたナダルみたいな噛み込んだ感じの真面目な人しか買わないニット不良が買わないニットそう、ニットお兄生徒は真面目な人が買うニットをお前、見ろこれを一回この色にしろ一回この服装もちょっと違うんですよ、ヤンキー入ってんのよ。だって皆様27歳ぐらいの時染めたことありますよね、うん、ないよ。え、一生バージンヘアですか、うん、あ、ごめんなさい、バージンヘア。バージンヘアって何なのそれ、言い直すのすごい楽しいんですよ。なんかハゲるよそんなもんことしたらしてなくてハゲてるよ。いや、してたらもう完全にハゲてるから、うん、守ってきたの俺は。してたらもう獅子頭状態になってるわけ。あんな気になるみたいな顔したやつに、ね、なってた。あいつもあのステージ立ってんのね、金玉みたいだなって言われて、あんなあれやかな舞台にたどり着いた。かわいそうだ、かわいそうだよ。ああならないために俺は毛を染めずに来たな。もう服装ももう23区外のドン・キホーテにおるやつやん。いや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 、これはでもファンの方からいただいたものですから。ああ、ヤンキーの服や、うん、そんなことないですよ、うん、いやでももぎちゃんやん、もぎさんみたいな、うん、千葉っぽい。千葉を悪く言わないでください。なんか髪色変えるだけで、うん、やっぱちょっとなんか、うん、ウキウキする自分がいて。バージン喪失して、うん、バージンヘア、ウエストバージンを部屋卒業して、何がウキウキすんのそれの。なんか確かに俺もあのロストバージンした次の日、体ホワホワやった。一緒かバージンじゃないんですよ。昨日までの俺とは別人やんな。髪色変えただけでそんな変わんの、女子は。やっぱ人生2回目みたいな気持ちです今。二度目の人生、ああ、はい、早いな。すごい楽しい。セカンドライフも、はい、うん、なんかアイドルもまた新しいアイドルとしてなんか心機一転ぐらいの新しい気持ちで、うんうん、でも沈むんでしょアイドル。いや、山田さんが言ってましたけど、沈ませないために染めたんですよ。沈ませないよ。沈ませないよ。バカや、バカや。古いとこ持ってくるんで。沈ませないよと。たまたま沈ませません絶対。でも、うん、なんでそんなさ髪の毛色変えてきたのに、そんなベテランのパーソナリティみたいにキャップかぶってラジオやるの。カブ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 さ、そうそう、見せてよ、普通もっと見せてくれていいじゃん。ピンクなんですけど綺麗に。だいぶピンク、ピンクなんですけど、すごちょっと恥ずかしくて。いやいや、人生変わるほど楽しいのね、なんで恥ずかしいんだったら楽しくないじゃん。いや、最初のあのサングラスかけたような感じね。あ、普段ね。そうですね、ちょっとなんか、いや、この中に派手髪が一人だと考えたら、ちょっとなんか馴染んでみようかなと思って帽子かぶってみました。馴染んでみよう。黒の帽子で頭に風のウイルス入っちゃったんだよ。発言が今日そもそもずっとおかしいよ。そうやね、そもそもあの休んだのは何やったの。うん、いや、ほん号泣して帰ったけど、そうそうそう、悔しかったんです。だって聞いてくださいよ、だっていつもそのお笑い番組を見る日に限って、うん、私は歌番組のその本番、うん、生放送終わって途中参加でもう話が終わってる、うん、でこの前来て、うん、M1 めっちゃ見たし、うん、その日サスケもやってて、うん、見たし、うん、めっちゃ見たんだ、見たしメモったし楽しみにして来たんですよ。すごいじゃん。今から今の話すのしんどい。覚えてるかな。だいぶ前だから、1ヶ月以上前。めちゃめちゃ楽しみになったんですよ。もうも前回田中のサスハラくなったから、もうしんどい。すごいサスハラしたよ。サスケハラスメントされたのよ。椅子に座れなかったんだから。俺はもう本当にたっぷり喋って、まあ、大満足で帰って前回。綺麗よかと思うな。すごいね。ずるいですよね。だからもうタイミングが合わなすぎて、悔しくて。それで悔しかった。めっちゃ悔しかったですね。いや、でもゆい前科あるからな、仮病の。まあまあね、ありました、はいはい、ありましたっけ前科。いや、大家さん肉離れ事件だから、うん、本当に肉離れだったんですよ。軽い肉離れ。まあ、焼き肉やろ。肉離れって、ボクシング、肉離れって、まあ言うたら筋肉の断裂やから、タンパク質取ることが一番いいんやけどな。だからその後焼肉連れて行ってもらえるなんて、一番治療に向かってることやねんけど。後出しです、後出し。後出し。あれ、大家の後出し。あいつ後出ししとる。怪我してたのに。こんな感じじゃなかったよ。怪我してたんです。ケビオじゃない、何やった結局。
え、もう分かんないです。ただ熱が出ました。あ、熱、うん、疲れ、ね、多分まあ年末だったっていうのもあって、あ、まあ、年末の疲れはたまるわな。休んでるタレントさん確かに多かった。あっちこっちで代役が来てたもん。ちょっと突っ走りたかったんですけど。いや俺も後悔してるもん、ほんまに。後悔、うん、インフルエンザのワクチンなんか打つんじゃなかったと思ってかかりたかったですか。かかりたかった。ちゃんと打ったんです。正月旅行行かれへんようになったら嫌やな。真面目だな。真面目タレント一番の真面目タレント。日本一の真面目タレント。誰が日本一の真面目タレント。いや、これしょうがないですね。でもあの、じゃあちょっとだけ聞いてもいいじゃん。メモだけ。あんなにメモだったら。俺らもちょっと記憶、正直薄れてきてるとこあるから、メモ見て思い出そう。ああ、そうですね、うんうん。はい。じゃあまず1位の令和ロマンさん。うんうん。少女漫画とネトフリのダイジェスト。うん。2位、ヤーレンズ、引っ越し、デイデデン、ラーメン屋。え、それほん、ちょっと待って、ほんまのメモやん、それ。自分がどうやったら、どうやったら、それを、なんか言葉にしてくれない。そう、ほんまのメモ、ほんまのメモや。読み上げろではない。いや、違う、まあ。読み上げてもいいんだけど、なんか、ユーリなりのなんか、なんかがあったのかなと思って。そうそう。引っかかったところを書いてんでしょ、うん、あ、そうです。私が一番、ツボだったのは、真空ジェシカさんの映画泥棒が勝ったところがめちゃめちゃ笑いました。あと、うん、クラゲさんのネタは自分もできそうだなって思って、うん、怒られるよクラゲさん。なんか女子受け、そう、女子が、ね、女子が食いつくブラジャーのメーカーとかやったっけ、あのメイクブランド、そうそうそう、カフレとか、サティワンとか、もう知ってる、あれ全部わかるんだ。なんか聞いて楽しかった。構造としてユーリーがあれ言ってもダメなんだよ。あー、ダメですか。あのおっさんの顔の方がなんでスラスラ言えんねんって言われやから、うんうん、あ、ギャップか。まあ、そこに恥ずかしい言葉で言ったらギャップです。まあ、フリーが聞いてる。ない、ぽくないってことですよね。そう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 、それを聞いてて、もうこれ一番真似できそうだなと思ってニヤニヤしてたっていう。ニヤニヤするなよ。笑ってくれればいいのに。ニヤニヤでも見方は自由やから、ね、まあ一般的にどうやって見たっていいしね、うん、ちっちゃい子が見てもいいわけだし、そうそうそう、でもさやかさんが怖くて、店さん、店さん、はい、うん、めっちゃ怖かったんですよね。まあお互い喧嘩してる風にも見えるしね、なんかね。あ、エンゾ、あのホームステイの方は面白かったんですけど、うん、その、はいはい、兄さんの方のやつが怖くて、よくね、怪しいゼミとかのね、あ、そういうのを模倣してやってるから、うん、あの圧力とか、感覚的には正しいと思う、うん、そう、なんかリアルな恐怖感と、うん、この人たちは仲いいのかなっていうのをリアルに考えたら途中から見れなくなっちゃって、うん、リアルに仲いいか。まあ見方は自由や。いや結構めっちゃ見ましたよ。本当、なんかもっと、うん、よかった、なんか普通に見てて、うん、え、なんですか、もっとドキドキする角度で見てたらどうしようかなと思って。え、ヤーレンズさんの上着はどうなってるんですかとか。同心バグるスーツ、うん、めちゃくちゃ短いやつね。ああ、竹がですよね、なんかいじられてましたよね、うん、あとモグライダーさんのネタじゃなくて、うん、勘違してますみたいな言い間違いあったじゃないですか。あ、そういうのを審査員は欲しがってたんだっていう、うんうん、その信頼、トークのコーナーでな、そう、ネタが終わった後の感想で言ってて、あ、審査員はそういうのを欲しがってるんだな、完成されすぎてもダメなんだってすごい勉強になりましたね。モグライダーはね、モグライダーはそういう、うん、なんかちょっとやっぱちょっと審査員の間でも割れてたけどね。そうだね、もっと荒くしてくれと、もっと練習した方がいいんちゃうかって、ね、うん、ちょっと割れてたのよ。きっちりした方がいいっていう審査員もいますよね、うんうん、まあそれどっち取るかモグライダーの自由ですけど、はい、モグライダーでもどっちかっていうとここ数年はきっちりして決勝まで来るようになったんですよね。去年もっと荒くしてて、あ、ね、うん、まあ、ライブとかだとね、決勝行けずに、確かに、でちゃんとやろうって言っても台本をきっちり作ってちゃんとやるようになって決勝に来れるようになったから、 あれも難しいもんだなっていう、うん、へえ、うん、メモはそんなもんですか。そうですね、なんかちょっとじゃあサスケメモ、うん、あ、サスケはサスケ好き、今年はツインダイヤが
ツイートされてて、はいはいはい、ツインダイ新たにファーストステージで先週サスケやってんのよ、うん、同じ話多分聞いてる。それはミスターサスケもそこで落ちましたからね。そうなんです。はいはいはい。しかもなんかちょっと柔らかいからみんな飛び移った時に膝から崩れ落ちる人がすごい多くて、はいはいはい、はい、でちょっと今田中キョトンとした顔してる。柔らかいからっていうのはどういうこと？あの、わかりますか？着地するとこの下がそのウレタンみたいな。あとダイヤ の足元がちょっとしなるようになって。ダイヤの足元はそんなに柔らかく作ってない。あそこだって足元すくわれる感じではありました、うん、ちょっとふわっとしてる感じ。でもこれは出た人だからじゃない？なんかちょっと違うんじゃない？いや、あの出てない今回。ツインダイヤなかった。今回は出てないけど、うん、なんかその床の柔らかさとかっていうのを目にするのは、うん、ツインダイヤ自体は確かにこうずっと動いてるから、うん、飛ぶ瞬間にもう動いてるの床が、うん、その間を、その間に合わせられない人がこのジャンプした瞬間こう下に行っちゃってたの。そう、次のダイヤに行けずに落ちてた。だからあれ自体はそんなに硬く作って、柔らかく作ってない。いや、めっちゃ柔らかかったですよ、あれ。え？足元。そうなの？ふっかふか。まあもちろんぶつかったら経過するから、うん、あの結構お腹からドーンとぶつかること、ダイヤの尖ってるところにこうなった人もいたから、グキって。ああ、そうですね。それは柔らかく作ってるんだけど、うん、でも飛ばなきゃいけないから、まず、その、ぐにゃーみたいになるほどは作ってるの。みんなドドドッつってか走ってたじゃん。いや、違います。ああ、めっちゃ柔らかかったんです。いや、言ってないじゃん。いや、めっちゃしなってたんですよ。着地したその足元が。ふにゃんって。あ、そんな声で見てんちゃうか。うん。いや、めっちゃ、いや、それだったら、もうクリアできてないからみんな。まず、ジャンプ力が出せないから、ぐにゃって作ると。そうそう、1個目に乗り移った時に、足元すくわれるパターンです、ね。じゃあ、ウレタンの層が結構深く作ってあるんだ、そこ。結構深かったと思います。あ、そうなんだ。俺見てないかもしれない、じゃあそれは。うん、ごめん、俺見てないから分からない。まあ、でもそ、確かに、ジャンプの、さあちゃん見てたよ。見てました。とにかく、これは、長編が、と長編がぶつかる瞬間に飛び移らなきゃいけないっていう、そのコツが分かんない人が、まず前半3分の1ぐらい落ちたんですよ。かなり落ちましたね。うん、一番最初に、コツは見てれば分かるんですけど、最初の3分の1ぐらいの人は、ああ、柔らかいね。うん。コツが分かってないのよ、ね。1個目はいけ、2個目に行けない人めっちゃいる。あ、柔らかい柔らかい。これ難しいよ、柔らかいから。あー、そうなんですね。ウレタン。ウレタンが敷いてあるのは俺も分かってる。ウレタンで包んでる。うん。あー。まあでも、それはめっちゃ怪我しそうだ。危ないよ。これウレタンじゃなかったらやったらあかんぐらい。うん、うん、うん。危ないです、ね。でもウレタンやったら確かに掴むの難しいわな。うん、きっちりしたあのパキパキの板の方が多分掴まれるわな、人は。確かに、うんうん、柔らかいとグイって、ね、あと次ダイヤ1個目から2個目に飛び移る時に、うん、なんでそんなジャンプ力低くなっちゃうのっていう人がすごいいたのは多分それですね。1個目はでも沈むってことかな。あのね、足を取られてるんですよ、何人も。すごい、こんな人が足、あのね、岩本さん、うん、もう確かそこ岩本さん、岩本何がさん、あの、あの、岩本テル？あのね、スノーマンじゃなくてなんだっけな、スノーマンでしたっけ？岩本ヒカルさん？スノーマンの、あのマッチョの子、はい、スノーマンの、はい、うん、はこれずっと出てるんですけど、うん、もうツインダイヤで確か落ちたんじゃないかな。うーん、それもなんでこんなジャンプ力になっちゃうんだろうっていう。トランポリンのあの沈んだ時になんか うまく飛べないみたいな。そう。沈み込んで。ぐにゃーんみたいなあれっていう落ち方してた。それはあれでしょ。だから基本的にタイムトライアルがあるから、はい、待ってられないよ。うーん、サスケ。もちろんサスケはすごい。男子の方が短いですしね、まずタイムがね、うん、男子と女子で違うんで、うん、それすごい、うん、でも岩本さんはそんなタイムなら余裕ある人、うん、全然だったのに、なんかうっかりこうグニャってなったから、うん、あ、難しいんだなと思ったんですよ。ユイリ余計なやつ持ってきてくれたな、うんうん、あとめちゃめちゃ感動したのがあって、うん、佐藤潤さんのやつ見ました？佐藤潤さん、あの若手で、うん、結構もうクリアしてる方なんですけど、うんうん、フィッシュボーンを片足で飛んでったんですよ。ああ、パルクールの人ね。あ、そうです。はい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 、はい。で、反り立つ壁を回転しながら上まで行って。あ、もうそれ前回やったのよ、俺が。そう、30秒残しですよ、しかも。そうよ。やばいですよね。それも俺実演したから、先週。ああ、もうしちゃったんですか。じゃあもう一個もう一個。あの、ダルビッシュさん見ました？ダルビッシュ？
あの、はいはいはい、肉離れ起こしちゃって、はいはい、怪我をね、押してね、そう、なんかそれで最後の反り立つ壁で断念しちゃって、はいはいはい、あれもんなすんごい涙でした涙、まあ涙っていうかね、どうしても大会前に怪我しちゃうんですよ、ダルビッシュさんって。ケンジ、ケンジやろ、はい、ケンジは言ってくれなきゃ。ダルビッシュケンジさんね、うん、ダルビッシュの弟とか、ワルビッシュ、いや違う違う、あのダルビッシュ、あのあれいるじゃない、あのケンジね、ネメシクテので、ゴールデンボンバーね、ゴールデンボンバーね、ダルビッシュさん、はい、あの人サスケ昔からすごい何回も出て、ファーストも何回もクリアしてんだけど、余計なメモ持ってきてくれたな、それで楽しい、怪我をして今回出た、もうぐるぐる巻きにして足、うん、それでファースト最後に、最後で反り立つ壁でダメでした。いやー悔しかったですねあれは、うん、うん、いやいいよ、でもそのぐらいの熱持って見てくれって言ったら嬉しい。いや先週もうみんなポカンとしてそうですよね、だからリアルタイムだったからこそ来たかったんですよこの話しに。ああそうでしょ、はい、うん、だユイリーがいてくれたら全然こっちも空気感変わってたんです。もうええかな。いやいやいや、まだ一回スペシャルやりたいんですよね、サスケスペシャル。話で？ここで。うん、そうです。その時も号泣して帰っていいかな。ダメです。そこの柱に縄でくくりつけた状態でやりますか、ケンコバさん。じゃあとりあえず宛先言っておきましょうか。はい。ね、ユイリーじゃ。はい、あっぱれやってます水曜日では出演者へのメッセージや質問、各コーナーへのお便りを募集しています。はがきは郵便番号 530-8304 MBS ラジオあっぱれやってます水曜日、メールはやるすやっとマーク MBS1179.com まで。お便りをいただいた方の中から抽選で3名の方に番組ステッカーをプレゼントします。はい、じゃあ AKB 大先生の曲の方、はい、それでは私の大好きな曲聴いてください、うん、AKB48 でジャーバージャー。何それ。剣道小林が AM1179FM906MBS ラジオからあっぱれやってます。お便りやってます。はい、このコーナーはボックスから引いたリスナーからのお便りでおしゃべりするコーナーです。ゆいりお願いします。はい、はい、山口県くしっこさん、はい、からいただきくしっこさんね、ました、うん、やるすいの皆さんこんばんは、うん、あ、僕はアニメバイオレットエヴァーガーデンや早々のフリーレンのような、うん、人の心を持っていない無感情な主人公が人の心を知っていく物語や、映画レオンやアニメで言うと、うん、ウサギドロップのような血のつながっていない子供と生活を共にする作品が好きで惹かれてしまいます。ケンコバさんは戦場帰りの主人公の作品が好きと以前から話されていますが、映画やアニメ、漫画に限らず皆さんが自然と惹かれる系統はありますか？俺はね、その戦場帰り、戦場帰りもばっかり見てるな。戦場帰りもはもうめちゃくちゃ見てるから俺はそうやねんけど、皆さんどうなんですか？あー、何系やん、やっぱ俺はホラーがやっぱ多いかな一番。ホラー、ホラーばっかり見てます。マニアック見た？ネットフリックスの。あ、マニアックってあのあれですか、ですか、伊藤潤二さんの。そうそうそう。ああ見てます見てます。俺、伊藤潤二さんめっちゃ好きなんで。面白いよね。ああ面白いです。はい、なんか落ちない感じが面白いね、逆にね。そうですそうです。もうとにかくずーっと気味悪いなみたいな状況だから、ドーンとかは少なくて、じわーって終わるっていう。海外でめちゃくちゃ人気あるね、あの人。あ、そうなんですか。そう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 。やっぱもう絵がすごいっすよね、あれもじーっと見てるだけで、こんな気持ち悪い絵をよく描けるなみたいな。アニメ？アニメ？アニメ。いや、だから、もちろん。ネットフリックスはアニメでやってる。もともと漫画だけど。いろんな漫画、短編で書いてる人の、エリスグリをアニメにしたマニアックっていうのが、ネットフリックスやったっけ、あれ。はい。はい。じわーっとずーっと気持ち悪くて、うん、何が面白いの？いや、これが、なんか不思議な感覚で、うん、明確に落ち着けないというか。へ、うんうん、あ、このまま終わるのみたいな、はい、気持ち悪いままで解決せずに終わるのみたいな。こんな気持ち悪い。主人公が脱出できたとか、はいはいはい、あの霊を払ったとかで終わるやん、ホラーものって、はいはい、ないね、そういうの。なんか、うわーで終わる。気づい系かなんかでもう、なんだったっけな、なんか
放送禁止じゃないけど、なんか、うん、なんだったっけな、かがやとかもちょっと出てた、うん、なんかね、あ、芸人のあれでしょ、本当にあった怖い話みたいなやつでしょ。じゃないじゃない。あ、違う、あれそれネットフリックスにあるんだけど。あ、全然もう普通に役者さんがやるやつもあるけど、うん、なんか、うん、それも明確に怖い話じゃなくて、怖い会社で働いてて、なんかブラック企業なのかな、なんか、うん、でも助けてくれみたいなサインを送ってるんだけど、その企業の、うん、要は CM みたいなのを作るみたいなシーンがあって、うん、後から見ると、うん、あ、そういうサイン送ってたんだっていうのがわかるんだけど、うんうん、結局どうなったかとか言わないドラマ、30分ぐらいに。そういうのも あるよね、放送禁止っていうジャンルでね。あ、そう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 。なんか見てたな、奥さんがな、これ見てって言われたけど、見終わった後に何だったんだろうっていう、なんか怖い気持ちになるのが楽しいってこと。伊藤潤二さんの渦巻き知ってます、うん、あ、知ってます、あれもずっとね、どうやな、なんか背中に最初お父さんが渦巻いてんねんな、最初。そうです。で、これもちょっとシュールな世界なんですよね。だいぶシュールやね。カタツムリに人間がじわじわなっていっちゃうっていう、それが、まあ、伝染病みたいになってて。で、最終的に、大きいカタツムリになっちゃう。背中に最初渦巻きが出てきて、で、背中に殻がこう、ブワーっと出てきて、最終的にカタツムリなんだけど、そのカタツムリになったら、そのカタツムリをね、食べたらめっちゃ美味しいってなっちゃうの。人間が。発覚するんだよね。そう。これで、それは前々かぶりっていう、本当に、カタツムリの中に頭入れて、カタツムリ食べちゃう、昆虫がいるんだけど。半妙みたいなやつね。そうそう。あれ。山根が発見した虫みたいなやつね。あれ、だいぶちっちゃいんですよ。もっと大きい。あれを、人間が、元人間だったカタツムリをこう食べちゃうっていう。なんか特殊部隊みたいなやつらで、そうです、追いかけていくんですよね。それ、うん、で弟がの背中に渦巻きが出始めたから、うん、やばいっつって、この弟をお姉さんが連れて逃げるんだけど、うん、あれ、あいつの背中渦巻いてないってことで、そいつらに追いかけられるみたいな、超怖いけど、うわーってなって終わるやつだから見て。これは漫画しかないけどね。俺あれで俺は伊藤潤二さんすごいなって、こんな漫画でみんな好きなんだね、そういうの。なんかさ、俺も奥さんにさ、うん、白い石膏で作ったようなさ、あ、仮面かぶった人、今映画なる人ね、はあ、映画にもなるし、変な物件、変な間取りの家みたいな、あ、そんなの、ウケツさんでしたっけ、すごい人気あるの、本も売れてるね、ベストセラーでもう3つぐらい連続で一緒の1位とか2位とかになってて、 YouTube でもその人がなんか喋ったりとかするのとか、あ、気持ち悪いなっていうのをすごい見させられんのよ。うん、いや、そう、いや、そう、人によると思う。俺も奥さんに怖いの一緒に見ようと思ったら絶対一緒に見てくんないんだよね。目見ても何にもなんか何にもとかじゃない、うわーってこうならないじゃない、普通に生活してて、うんうん、怖ーとか、それになりたくて見るんだよね。ユギリは好きな系統は、私はゾンビですね。ゾンビも、ゾンビ系、ウォーキングです。そう、でもゾンビ系とホラーとはまた微妙で違うよね。もう違うね、はあ、そうですね、なんかちょっと非現実っぽい方が好きです。だから本当に街中がそのゾンビに感染してるみたいな感じを見たいんだ、はい、なんかそもそも好きになったのがアニメのブラッドプラスっていう、結構なんか感染しちゃう系のやつ、で、まあ、メイズランナーとか見たことありますか？ん、知らないな。メイ牛山？メイ牛山さん、プロレスラー。ハリウッド化粧品。メイズランナー。そういうのとかも、迷路の中に結局なんかモンスターがいてとか、なんかそういうのが大好きってよく見ちゃう。ゾンビものが好きな人おるよね。めっちゃ好きです。ウォーキングデッドとか。ウォーキングデッド長いから嫌なんですよ。あれって面白いって聞くけどな。一番日本でヒットした作品じゃない、ゾンビもので。なんか、だんだん結局人間が一番怖いみたいになってくるの嫌なんですよ。
あ、もう完全ゾンビ対人間にしたいんだ。ウォーキングデッドもゾンビ出なくなるくだりとかあるらしいからね。関係ないでゾンビは。後半は関係ない。あとあの、フールでやってるあの、竹内涼真さんのやつ。なんだっけあれ。何ですか世界が終わるまでみたいな。ずっとやってるやつね。それも結局人間が怖かったんですよ。見ていくと。それは嫌なんですよ。うん、だし、だシンプルにゾンビだけでいてほしい。なんか変なモンスターとか出てこないでほしいんですよ。うん。ああ、そう、まあゾンビ、あ、そうなんだ。それはいろいろ出てきちゃうんだ。その竹内涼真さんの。だからそれは結局人間が怖いっていう方に行くし。バイオハザードみたいなこと？バイオハザードも1が一番好きなんですよ。結局、よくわかんない、体の知らない、あの、モンスター出てきちゃうと、非日常すぎて、ドキドキしないから。さっき非日常がいいって言ってたんだけど。絶妙なところが。あ、もうゾンビ。好みやからね、それは。ゾンビがいて、人間がいてって。で、人間とゾンビの、この戦いぐらいまでじゃないと嫌なんだ。俺みたいなやつが真っ先に殺されるやつがいいんやろ。こうやってやるって言って。俺がやってやるまで。ガシャってでかい、ちょっと頑張って。壊れちゃう。真っ先に、自分でも思う。ああいう世界で俺真っ先に死ぬやつ。狡猾にやっぱ生き延びることを第一に選択肢の一個に置かないと、うん、臆病な人が生き残りますね。結局ね、ケンコバさんって後ろがすごい、うん、あの視野が狭いの。逃走中でもハンターがなんかトントンとされて隠れて前見たらトントンとされて前はすごい視野広いんだけど前は広いね、視覚がもう本当絶対ゴールファイティングスピリッツだけすごいやん。それは真っ先に俺が言ってやるって指令出たら真っ先に向かおうとすんねんけどお茶目ですねさあちゃんは系統は、うん、ああでもそういうゾンビ系とか人間じゃないものが出てくるのだとメインブラックが一番好きです。見てないな。え、メインブラック MIB、うん、うん。いやもちろん作品は知ってるけど。サングラスかけてるやつ。そうですそうです。だからケンコバさんがたまに時計同じのしてくるんじゃないですか。よく知ってるね。もしかしてと思ったんです。メインブロック俺のが先じゃん。そうなんですか。トミー・リー・ジョーンズより俺のが先じゃん。そうなんですか。トミー・リー・ジョーンズが俺を真似したんや。いやびっくりして。あとは、うん、でもクシコさんと好きな系とめっちゃ似てます。最強の二人とかめっちゃ好きです。俺も大好き。 あの映画めっちゃくちゃいいですよね。最強の二人はそれはもう映画好きな映画出し合いの時に出したら、うんうん、あもうそれ抜きでやろうっていう。手塚治虫と一緒やん。好きな漫画がいる時に、はいはいはい、俺手塚治虫いやそれ抜きでやらない話ならへんやん。手塚治虫と藤子不二雄なしなルール。あーそのルール最強の二人はもうそこやもん。はい、うん。ショーシャンクもショーシャンクも疑問そこに入るな。まあそうですね。昔からずっと言われてる。それはもうじゃあディスカッションならへん。ならないんですか。そうそう、なんか自分独自の目線で、はいはいはい、ちょっと出してきて。世界中が絶賛してねえから。まあでも、結局そういうのが全員好きやねんから。え、そうなんですよね。ショーシャンクと、うんうん。最強の二人は。うん。あれ嫌っていう人おらんねんから。いないですね、確かに。うん。抜きで喋ろう。むずいむずい。え、でも本当そういう王道ばっかりが好きですけどね。そうよ。結局王道が。王道が一番面白いっていうのは。王道が一番面白いよ。思いました。あとトンビとかね。あ、映画じゃなくなっちゃう。トンビ、あのあれか、親子のやつ。あ、そうですそうです。面白いね。最近見てめっちゃ泣きました。なんか恋愛ものみたいなのとか別に好きじゃないんだ、若いのに。どうしよう。あ、恋愛ものはやっぱ女の子の間でも、はい、もう俺はもう昔から言ってたけど、うんうん、そろそろもうええってあるやろ、どっちか病気は。あはは恋空みたいなやつ、もういいみたいな。どっちか病気パターン。うん、ちょっともうええってはあるやろ。やりすぎたやろ、うん、しんどいなみたいな。しんどい。でも全然まだまだヒットしてますよ。そういうの人気ありますね。人気あるやろ。それが一番ぐらいヒットしますね。あれはなんか、うん、順番交代で病気になってるからな、男と女。そう、話題作なんか小学生とか何も知らない時の自分だったらああいうの見れたんですけど、うんうん、なんかちょっと世間を知ってしまって、うん、自分の身の回りを分かってきた時に、うん、あれを見ると妙に現実味ができてきちゃって、うん、なんか見ると苦しくなっちゃうんで、うん、苦しいな。ちょっとリアリティに変換しすぎちゃうから、うん、ちょっと見づらくはなっちゃう。それから文句ばっかり言ってる山根は何系が好きなの。僕はね、
なんだろうな、歴史大河とか。おお、今の大河面白いですよね。今の大河も面白いし、めっちゃいい役、カナダくんとか出てるやつとか、うん、だから自分が知ってるのとどれぐらい違うように作るんだろうみたいな。この間の徳川家康のやつも、なんかこう奥さんと仲あんま良くなかったみたいな歴史の話があるんだけど、そうじゃない風に描いてたりとか。映画もやるもんね。よく新選組もんとかな。ああ、そうですね。赤穂浪士もんとか。キムタクも、この間、この間っつっても、織田信長またやってたりとか。ね、毎回だから、描かれ方が違って、面白いですね。まあ結局やっぱ俺の戦場帰りの男それあんま共感されないし、そんな細いラインを、ね、全然細くない、全然マニアックじゃない。でもまあ言うぐらいだから結構作品あるじゃないですか。めちゃくちゃある、うんうん、その戦争帰りっていうのでもいろんなジャンルありますからね、うん、そのあるある、うん、別にまあだ、まあ、概ねよ、はいはい、やっぱ馴染めない。ああそうですそうです、うん、しかも、はい、この人たちのために俺命がけで戦ってきたのに、うんうん、なんで冷たい目で見られんねんっていう、あの感覚、うんうん、俺が常々世間から感じてる感覚、日本だとあんまりその感覚分かる人少ないじゃないですか。俺は分かる。戦場にまず行かないから俺は行ってる行ってるんだ。でも矢印すべしとかもそうでしたっけ。違ったっけな。あの辺はそのスキルのある戦場で培ったスキルがあるっていう。それで、その、まあ、殺しとかそういうことだけど、もっとこう日常生活に戻る。はいはいはい。フォレストガンプとか。完全に普通に。もうちょっと違うか。まあだから一番わかりやすいのなんやろな。アメリカンスナイパーとか。アメリカンスナイパー。知らないな。知らん？アカデミー賞取ってんちゃうからね。アメリカンスナイパー。取ってないか。いや、知らないですね。マジで？まあでもちょっとチェックしてみます。実話やからねこれ。あ、そうなんですね。そう。ああ。実話っていうのは結構。そう。ブラッドリー・クーパー。うん。実話。コンテキストめちゃめちゃ体でかい。すごいな。アメリカだとよくあるではないけど、共感できるような話だよね。アメリカは社会問題。そうでしょうね。戦地に行って戻ってきて。そうそう。戦地に行った人の PTSD の話ね。言うたら。あ、なんかそれ心が平常じゃない時に見ないと病んじゃいそう一緒に。そんなこともない。まあ俺のように俺も戦場行ってたって思い込んでしまう人も出てしまうから戦後生まれなのにやばい思想が。そうそうそう、アメリカって常に戦争してるから。ああ、そうですね。軍隊もね、軍隊ビラクとかね、いろんなところでやってるから、うん、こういうことなんねんけど、うんうん、ランボーもね、分かりやすいんだ。ランボー、ランボー、そうですね。ランボーもただ単にもう普通に旅してただけのに、はいはい。でもやっぱその腕を買われるんでしょ。いや買われる。それはあのワンが普通に歩いてるだけで警察に捕まってボコボコにされるっていう。あ、お前怪しいな。へえ、ただ単にそういう話で。ワンは、あ、そうなの、見たことない。お前なんでこんな筋肉は体中傷だらけやねんみたいな。ランボーはもうなんかヘリと戦ってるみたいな。それもう2以降。あ、そうなんですね。あ、めっちゃワンはもうただただ悲しい話。すごい攻撃戦とヘリと歩兵が戦って歩兵が勝つっていうイメージの。すごい傷口塗ってな。そうそう。うん、あの弾をここにこうかけて。そうそうそう。いわゆるあれのスタイル。2からエンタメスタイル変わったのよ。ワンはもう悲しい話。じゃあ次のタイル行きます。はい。ユイリーはゾンビ ね。意外でしたね。意外やね。ちょっとぜひ G メンも見てください。ネットフリー。G メンス？ G メンス。G メンス。大仏になるんでしょ最後。あ、G メン。あ、G メン。はい、ブーツオーチでしょ。G メン。G メン。G メン。はい、岐阜県レンチさんからいただきました。やるせいの皆さんこんばんは。先日我らがケンコバさんが、あ、なんて読むんですか。鬼越トマホークの YouTube チャンネルにゲスト出演し、固有名詞だからね。仕方ないっちゃしながら。スケベだと思う芸人ベスト3を発表されていました。うん、ちなみにランキングは影響力を考えてイニシャルで発表されていたのですが、うん、3位、エルトン調査団の F 原さん、うん、2位、
M 川 D 助さん、うん、1位ザ PQA5AG さんでした。喋、うんうん、れる程度で皆さんが自分よりスケベだと思った同業者の方はいらっしゃいますか。まあ俺はこれで喋ったからね。全然わかんないんですけど。じゃあイニシャルトークにしてるから。いやいやリットン調査。なんかでしょザプランナインでしょ。ザプランナインですか。ザB 級の A 声 G よ。朝声声さん。違う違う。M 川 D 助さん。あと宮川大輔さん。違う違う。宮川大輔さん。M 川 D 助さん。しかいなすぎる。ほぼ聞こえる。イニシャルトークですよ。上手。野暮やぞ。犯人探し。ガーとか入れるからダメ。ガー入れたら。もう、ほぼ聞こえるんですよ。ええ、それはもう、その野暮よ。犯人探しは皆さんのそれぞれの周りのスケベなやつ教えてください。一人スケベスケベなやつ。スケベってなんだろう。女でスケベって最高やな。でも、うん、アイドルの子って、うん、グラビア業界か分かんないんですけど、うん、あの平気で人のおっぱい触る人すごいいっぱいいる。おちょっと詳しく聞かせてもらおうなんかそれこそ昔いたアイドルグループにとか、うん、先輩とかにすごい胸をずっと触られて、異性だったらめちゃくちゃセクハラだぞって思いながら。本当だよね。なんかそれが中3高1とかだった。でもそれはあの見たこともある。女の子が女の子のおっぱい触ってる、うん、そうそう、うん、そうそうなんか女子校のノリみたいな、うん、そうでも普通に嫌でした。男はだってチンコあんま触んないよ。そういうのチンコはものすごい触る人もおるけどね。そうですね、うん、たまにいます、ね、後ろからグーンとわしづかみしたがる人、うん、あれはだから中学生とか見かけたけど、女の子が女の子のおっぱい触ってるの、うん、まあ大きい子が触られがちやけど、うん、こいつら油断してんなって俺ずっと思ってた。油断してるな。自分が触ってなくても全然俺興奮してるからなお前ら油断しやがって。人が人を触ってるのを見ても俺全然興奮できるからなってちょっと思ってた。ありがたいわ。いやそれは本当にそう。ケンコバさんへのサービスだった可能性もあるんじゃないですか。いやそれはない。ない。それない。そう学校とかでみんなやるけど、うん、なんかほんと胸が大きい人からすると、そうそうそうこの胸って中学生でももまれまくってきた同級生。そう、うん、胸ってただの脂肪だからねっていうのはすごい思ってるんです。いやお前が一番おっぱいを舐めている。いやマジただの脂肪なんですよ。違う違う、お前が一番おっぱい舐めてる。いやいや舐めてるって。だからありがたいけどね。女の子が触ってんの何回も言うけど、うん、その光景見てるだけでこっちは全然興奮できてるからな、ありがとう。謎の感がね。そうそうそう確かに。うん、あれは あれがなんか私の中でスケベかもしれない。うん、あれを平気で人の前でできちゃうのは、ね、AKB グループもそうですよ。なんかたまにおっぱいでかい子が出てきてたらみんなから触られてる。もうさやかとかめちゃくちゃ触られてたもんな、みんなに。あ山本さやかさん、もうなんか見るたびに、うん、さやねーとか言うて、うんうん、あの NB から移籍というか出張みたいなの行って、はいはいはい、心細い AKB の中で AKB の歴戦の人たちに、うん、さやねーとか言って揉みまくられてんの。お前ら女同士やから絵を持てるやろうけどな。こっちは十分ありがたいわ。めちゃくちゃ揉まれてたもんね。100回ぐらい見たもんそれ。大きいですね。大きい大きい。そう、もう揉む、うん、大きい子は揉まれるよな。女性コミュニティの中で、うん、そう平気で、まあ、着替えがもうそもそももうみんなもう気にしないで、まあ、確かにやっちゃうんで、うんうん、いっぱい、まあ、そういう意味ではやっぱユイリー揉まれたことないでしょうけど。はいはいはい、いやただ、ただ私の同期に、うん、なんかスケベなのかな、うん、なんか見たものを言葉にしちゃうタイプの同期がいて。おるな、そういう人。なんか温泉とかで大浴場行くと、うん、メンバー入ってきたりすると、うん、あの子のおっぱいは、こうこうこうなんだねと か、 なんか具体的に発言してくるんですよ。うん、そういう研究してるやついるよね。で、私も研究されて、うん、すんごい不快な思いになったから、それから大浴場行くのやめたんです。何を言われたのよ。こと細かく言われるから。なる分析されることが嫌やったんや。おっぱいが大きい人は、うん、もちろん目いくじゃないですか、うん、他の人もこう、うん、一見を見渡して。そう、だからその子は大きいのを見てるわけじゃなく全員の分析していくのが好きやったね。そう、うんうん、点数みたいにつけててやめてくれって思いながら、うんうん、ちなみにユイリ何点だけもらったか。何点？高得点でした。何点？10点。
10点満点中10点。中10点で。10点満点中10点。はい。いや、100点満点中、じゃなく？いや、100点満点中。それすら言われへん。100点ですよ、だから。それ小テストの20点満点とかじゃん。小テストの。そうで、満点でした、その中で。おー、それは大した。嫌でしたけど。じゃあなんで嫌なの？ 100 点だったら嫌なことない。話に矛盾が聞こえる。いや、見ないでほしいんですよ。え？こう見られないように。青木さやかかよ。どこ見てんの？どこ見てんの？せっかく見られないように横並びになってたんで、せっかくこうなんかこう対面になってじっくりこう至近距離で見られるのが深いです。深い。とっちょ。蹴り飛ばしてやったらよかった。ドーン。風呂場で、うん、風呂場でダーン。できないですよ。確かに風呂場で倒れたら死ぬ可能性あるから、ね。頭高確率でね。これ、風呂場で石鹸踏んで、マジでこうやって頭倒したことあるよ。危ないよ。あれあれはないですか。誰かが石鹸落としてる。ジャイアンの馬場さん、それでプロ野球引退してんから。ね、そうなんだ、うん。怪我しちゃって。いや、俺はもう、マジでここで一瞬でカーンって、うん。危ない。危ない。まあ確かにあのローション塗りまくったマットの上でバランス崩した時死ぬって思ったけど。ローションの上では立っちゃダメですよ。さあ、以上ですね。ということで、このコーナーでは僕たちにおしゃべりしてほしいお便りを募集しています。宛先をさわちゃんお願いします。はい、はがきは郵便番号 530-8304 MBS ラジオあっぱれやってます水曜日、メールはやるすやっとマーク MBS1179.com お便りやってますの係までたくさんのお便りお待ちしています。はい、以上お便りやってますでした。はい、じゃあ曲聴いてください。岡本図でこの愛にかなうもんはない。さあ、メールが来ております。はい、はい、大阪市天王寺区後頭部にエルボー。一番やったんだね。アップルやってますの水曜日の皆さん、こんばんは。こんばんは。1月23日放送のさんま御殿にさわちゃんが出演したのでリアタイしました。もう出たんだ。もう出ました。癖が強く、ぐいぐい前に出るゲストが多い中、うん、初出演のさわちゃんのコメントは少なめでしたが、印象よく映っていたと思います。個人的にはおっぱいパーセンテージが多めの衣装で、ゴーリカヤメさんに敗北を与えてほしかったです。なんてこと言うね。なんてこと言う。最低。どうやった？いやー、なんかこう収録した感じとオンエアされる感じってこんな違うんだっていうのは、うん、あー、結構違かった。こう収録時点では、うん、私すごい声小さいなと思ったんですよ。やす子さんとか佐久間さんとかが本当に声が大きくて、リアクションとかもでかいので、で私リアクションしてもこれ全然多分抜かれないだろうなって思ってたんですけど、オンエアされると結構声乗ってたりとか、マイクがね、拾うから、すごい小さって思ってたけど、あ、マイクってすごいなってことにはすごく気づきまして、本当になんかいろんな知人からあの連絡をいただきました。よくでもオンエア見たな。俺も怖くて見られんわ。俺も最初のさんま御殿の時見れなかったな、やっぱ、いや、マネージャーさんから、そう、TVerの URL だよ、すごく言われてきて、うわぁ、まあそれも勉強やからな。やっぱ直すところの方が多いから、まだまだ。いや、それは俺らもそうや思うけど、だから怖くて読みられん。そうなんですよ。でも本当に申し訳ないんですけど、1.75 倍速にしてみました。ちょっともう怖すぎた。怖いよな、オンエア見るってほんま怖いことやから。本当に怖くて、うん、でも本当いろいろ、まあ、あのエゴサーチするの趣味なんですけど、うん、あの今までに見たことないくらい沢口愛香がすごく投稿されてて、うん、地上波ゴールデンの影響力ってすごいなってことだけにはすごく気づきました。そうね、さんま御殿とか言った。本当主にグラビアで5年くらいずっとやってるんで、あの初めて声聞いたとか初めて動いてるとこ見たっていうの感想が本当に多くて、まあ、確かにそうなるよねとは思いましたね。そうか、全国でグラビアだけ見てたりとかしてた人は声聞いてないか。そう、こんな声なんだ。いや、ラジオ聞けよっていう確かにレギュラーで2年やってるんだけどみたいな。グラビアファンっていう人いるからね。グラビアファン、そうですね、まあイケイケでした。こちら丹波市たけし、おじいちゃん、やるすやめさん、こんばんは。こんばんは。昨年12月20日の放送でユイリーとサーちゃんの共通点がないという話になりましたが、そんなことありません。2021年10月13日、2人が初めて新レギュラーとしてやるすに出演した際、共通点について話していました。サーちゃんのプロフィールをケンゴバさんが読み上げる中、趣味が読書で、はい、好きな作家が有川博さんということが分かると、ユイリーが分かる一緒と言い、嘘でしょ
言ってんでしょ映画化された本のタイトルを言い合っていました。はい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 。さらにはさあちゃんの方からモーニング娘。好きなんですよって聞いて、はい、ゆいりが大好きですと答えると、はいはい、私も小田さくらさん好きなんですと言って二人の共通の話題が見つかってお互い喜んでいました。この日以来今まで2年間この二つの共通点の話題にはならなかったんでしょうか。確かに。うーん、収録以外で話してるの見たことないもんな。話したこと、まあ、こうなったらもうやるしかないよな。何をですか。やる2人だけのコーナーやめましょう。やりたい、うん、やりたいよな。やめましょうって何やねん。初期のコーナーを覚えてないんですか。ユイリーさん聞いてくださいを覚えてないですか。あったっけ。2回くらいやりましたよ。 5分ぐらいのミニコーナーやったよ。ユイリーになんか相談するっていうやつ。そうですそうです。惨敗に終わった記憶しかないんですけど、まあ、でもその時とはやっぱ違うわけ、まあ、そうですね。2年やってんだから、うん、だから何、アンガールズには立ち会い人としてあっち抜いて座っておいてもらおう。はい、立ち会いの端っこで、はい、2人だけの5分とコーナー。健康さんは、健康さんは、うん、俺ちょっと石原さんとその間ちょっと打ち合わせしとく。この番組打ち合わせないから。立ち会い人でそこに、そうそう、あの中長期計画立てとくから。中長期計画。あの健康さんにヘッドホンつけてその会話を大音量で流して、イヤホン生にくくりつけて聞かせるから。それやったら1回でやめろって。分かった。じゃあその間俺は、うん、分かった、もうまっすぐに言う、タバコ吸う。そういうことですよね。つまり言えない。5分欲しい。やったらミニコーナー5分。ユイリーがすごいやりたかった。だって仲良くなりたいもん。こういうのやったら2人でどうですか、うん、あ、なんか1個このテーマで喋ってくださいみたいな、うん、お題もらえやさ、うん、そうやね。ぜひぜひお題もらえできるでしょ、うん、5分、うん、5分。それ別に面白いとかじゃなくていいと思う、まね。もう吸いたいだけじゃないですか。言うてるは今めちゃくちゃ吸いたくなってます。こんな話題出したら吸いたくなった。これはちょっとそろそろあのメス入れなあかんなと俺も思ってた。うん、まあそうですね。ユーリーがいない間にね、カラオケも AKB の歌ってたもんな。だから そうですね。好きなのは好きなん多分。AKB さん、うん。AKB のあの曲、そのビキニ大戦争。ね、それはあとデラドン。デラデラデラ。大声ダイヤモンド。大声ダイヤモンド。ビキニ大戦争なかったっけ。なんないです。びっくりしちゃった今。小籠包、小籠包みたいな。頭のおかしい歌。やばい。ちょっとやばい歌ね。でもなんか私がいない間に、サバちゃんが伸び伸びしてるよってファンの方から。でもそう、なんかさあちゃんが、うん、あのおじさん化してるから早くユイリー戻ってきてっていうコメントを見て、そんなにおじさん化してたかなと思いながら、あ、まあ、ね、兄弟喋ってたからな。確かに、まあそれはね、うん、一人いたりひん分頑張らなあかんという思いもあったんでしょうか。おじさんに合わせてさ、うんうんうん、じゃあ5分の、テーマをちょっと募集しておきましょうね。うん、宛先は頭とケツで言ってるからそちらに送ってください。もう分かるでしょ。はい、はい、そしてメールもう一個来てますよ、はい、埼玉県山根さんは才能の塊さん、うん、皆さんこんばんは、先日料理研究家の土井善晴先生の著書、うんうん、おいしいもんには訳がある、うん、を読んでいたところ、うん、土井家のお雑煮を紹介する記述がありましたので、うん、ご紹介します。なんなん、土井家のお雑煮は非常にシンプルで、うん、朱塗りの椀に焼き餅を入れて、うん、湯を注ぎ、うん、醤油を垂らして、うん、最後に削り節を乗せていただくそうです。あ、ちょっと愛知と似てるかも、うん、あ、そうなの。うん、じゃあな、これほとんどだって味付けしてないよね。シンプルなのはおせちなどの晴れの日のごちそうに満足し、すっきり軽い味が欲しくなった時、手をかけずにその場で作れるようにしているためなんだそうです。健康さん、土井先生のお家はインターホンを押す対象になりますでしょうか。まあ、それでもうまいと思う。やっぱ土井先生がやるんやったら、うん、加減、いろんな加減とかですね。ああ、いい鰹節使ってそうだし、そう、うんうん、そら、まあ、いいお醤油使ってね。そら俺らみたいにそんな、うん、そこらで売ってる鰹節とちゃうやろ、うん、スーパーで売ってる。ああ、なるほど。
削り節じゃないやろ、削りはんねやろ多分。ああ、わざわざね、わざわざ、削りたてを入れて、そう、しかももう枕先とかから取り寄せた。美味しいだね、うん。醤油もいい醤油。いい醤油やそんな土井先生の。真空パックされてるかもしれない。土井先生の言うこと聞いて料理したら大変やからね。そうなんですか。いや土井先生の番組ってちょっとやってみようと思ったらもう時間かかってかかってやっぱり。手間が多い。いやその、うん、まずその大根は、うん、お出汁でまず一回炊きなさいみたいなのとか。下処理。なるほどなるほど。めんどくさいな。味を極めてるから、極めてる味の料理を優しい感じだね。そ, そればっかほんまにうまくしようと思ったらそうやねんやるけどね。素人が手出されんなと思って。確かに。パッパッと3分で作りたいっていう人と真逆かもしれないですね。はい、じゃあピンポンっていくわけですね。いまあ家分かり次第行くけど。怖い怖い怖い。ゾウに行こうぞ。はい、というわけで一旦 CM です。 AKB48 村山優里が AM1179FM906MBS ラジオからあっぱれやってます。心のふるさとのコーナー。あんなにも好きだった今もまだ私吉岡里帆の仰向けのグラビアに帰りたくなるように、皆さんが帰りたくなる心のふるさとを紹介していきます。さあまずは東京都高弘君、うん、僕の心のふるさとは佐藤恵理子と、佐藤恵理子さんです、うんうんうん。素晴らしいスタイルの持ち主で、映画キューティーハニーでは、見事にハニー役を演じていました。演じてたね。今でもお綺麗です。はいはいはい。もうこの一生。すごいよね。これはキューティーハニーの時だった。いや、俺佐藤恵理と初めて会った時、マジ引いたもんね。え、うん、俺より背低いのに、うん、股間の位置が俺の顎ぐらいまであんのよ。あー、すごいんだ。スタイル。だから俺の顔面の間で上半身全部終わってんねん。だからもうビグザム。ほぼ足。ほぼ足。マジででも。ビグザム冗談抜きで。退治した時のガンダムの。うん。上にドズルザミ乗ってたもん。マジンガー撃って。佐藤恵理さんな、まあ今でも確かに、うん、お綺麗な。ほらこの間ホラー見、キサラギ駅っていうホラー見たら出てたな佐藤恵理。俺ね、原因不明に、これはほんまどこで見てないか、またネットニュースになってしまうかもしれんやけど、うん、原因不明に佐藤恵理子さんに嫌われ、うん、原因不明に愛された過去あんの。そんなの一回も聞いたことないじゃん。俺は同じく目撃してた東野さんも、何やってん今のって言うたの。なんか、うん、の番組で一緒になった時に、うん、今田さんと東野さんの、なんちゅう番組やったかな、負け犬勝ち犬みたいな番組が一瞬だけあって、はい、それゲストで出てて、で収録終わって、うん、で前室みたいなとこちょっと東野さんと喋ってたのよ、うんうん、まあ、その時ゲストやった佐藤恵理子さんが、うん、そこに来て、うん、私健康さんのことを、うん、ある理由があって大嫌いだったんですけど、うんうん、えってなって、うんうん、今日の収録で大好きになりましたって言って帰ってきた。理由は何なんだろう。分からん。若干でもつかみにくい感じありますよね。つかみにくい人やったんかな。はいはい、そう、まあ、忙しくてもあるのかもしれないけど、唯一だから、うん、電話番号知ってんすよ。さっき聞いといてくれよ。あれ何やったんやっていう。ああ、聞いてますよ、うん、唯一知ってる女優さんぐらいです、うん、へ、まあ、聞いといてくれる。ある理由があって俺のこと大嫌いやってんけど、今日の収録で大好きになったらしい。今日の収録の内容も覚えてないから。里入りも覚えてなさそうですけどね、うん、あ、そうだな、収録の内容だもん、うん、まあ素晴らしい方です、うん、続いて千葉県北極からの助っ人さん、うん、やるせの皆さんこんばんは。こんばんは。
僕の心のふるさとですが、うん、井上和香さんが出演されていた、うん、建材メーカーの CM です。どういう内容かと言いますと、うん、全裸の井上和香さんが、一枚の大きな木の板に身を寄せ、ひたすら木のぬくもりを感じているという CM です。これかな？ CM が流れていた当時、私は小学校低学年でしたが、この時人生で初めて大人の女性のエロスというものを感じたのを今でも覚えています。いや、ほんとね、こういうこと言うとあれやけど、エロス感じたね、井上和さんは。わかります。もう唇がまずそうプルンプルンなの。そう、な、そんな輝くっていうぐらい輝いてる。確かに不思議なぐらいだったよね、なんかね。不思議なぐらい唇がプルンプルンでした。おもちろんね、若パイね、若パイ、若パイって言われるぐらいスタイルはまず、おっぱいでかく、これでも結構な CM なのにこんな、なあ、これすごい、この CM 覚えてない、すごい、どうなってんのっていう風に感じちゃうぐらい。ウッドワンとかっていうやつかな。なんでこの CM 覚えてへんのやろ。俺もう絶対見てた、常に井上和香さん見たらムラムラしてたのに。そんなにこうたくさん流れてなかったんですかね。東京でやってなかったのかな。かもな。セクシー。これは確かになんか何にも下履いてないですもんね。確かに。下履いてないってなかなか CM で見ないから。せめて。こうなんかあの温泉が似合うというかね、井上和香さんって。確かにしっとりしたな。温泉レポートみたいなのやってほしいな。ずっと。そうね。まあ井上和香さんが入った後の風呂の水やったらほんまラーメン作りたいぐらい。最低最低だし。俺はコップに入れて神棚におみき扱い。おみき。最後、岡山市ミリタリーランチさん、私の心のふるさとは3年 B 組、金八先生第5シリーズの先生、桜田智子さん。あ、はいはい。これ役名だそうです。桜田智子さん、そうそうそう。綺麗な顔立ちに、江戸っ子で、男勝りな性格。当時小学生だった私は、そこからすっかり男勝りで美しい女性を追い求めてしまうようになってました。はっきり覚えてるよ。アドリブで金八先生にビンタするシーンは必見です。金八マニアのケンコバさんにしか伝わらないかもしれませんが、はい、これを私の心のふるさととして紹介します。めちゃくちゃ美少女だね。そうなんですか。めちゃくちゃ美少女。小高咲さん。そう。そうなんだ。この子が、だ金八先生が、金末健二郎の時だ、それこそ。金末健二郎。で、この人覚えてる。健二郎を、健二郎と、その健二郎と一緒になって、ラサール石井さんをボコボコにした生徒たち、はい。で、それを見て止めずに笑っていた生徒たちを、ビンタすんねん。でももう昔の金八先生の時代と違くて、この時代は暴力っていうのは絶対ダメやから。はいはいはい。あの、首確定するわけよ。おぉ。はぁはぁはぁ。それで、先生、やめてくださいっていう真面目な生徒が、先生が首になっちゃうよって言ったら、あの、それでもいいって、この痛みっちゅうのを、お前たちに忘れないでほしいって、こう、ビンタしていくのよ。はい、で、健二郎は、あの、その日にバレたから、まだ、ああ、だけど、あの、日野慶に連れて行かれて、日野慶っていうやつがおんねんけど、日野慶太。はい。お前が悪いんだろって連れて行かれて、金八先生分かってたから、ビンタすんのよ。はい。で、号泣しながら、さよならって言って、こう、金八先生帰ろうとしたら、そう、桜田優子が、バーって走っていって、金八先生ビンタすんのよ。これでお愛子だから先生辞めるなら私たちも辞めるよって言って。そこがアドリブなんすか。そう。ほんなら、桜田優子のお父さんが一応、江戸っ子の大工さん、ね。桜田智子。大工役やから。いや、私はね、あの、いいと思うよみたいな。江戸っ子役で。江戸っ子の。はい。うん、その3か4ではもう、ものすごい嫌な教育委員会の人やった人やねんけど。あ、なるほど。
その人が。大体、今時の子供ってのはね、殴られ、ぶん殴られた子供いるから、人の痛み知りとかわかんねえんだよって、こう、切符のいい人で。ああ。だから、これからもぶん殴ってくれよって、いや、それは困りますみたいな、また先生たちが。うん、で、今回、穏便にみたいな。で、なんとか、こうマスコミにもこう、嗅ぎつけられて。まあ今、教育の現場はそうなりがちですもんね。そうなんだ。いろいろこう、審問会みたいなのが開かれて。うん、やっぱりこうやめてもらうべきだっていう意見が多数なんねんけど、うんうん、生徒たちがそこに来てこう先生辞めないで、そういう戻し方は先生辞めないでどうですか皆さんみたいな結局生徒たちのために我々ねこんな時に話し合ってるんだから生徒の望む形が一番いいんじゃないですかねえ、金八先生みたいな。誰が、誰がやってたいろんな人。職員室みたいな。PTA みたいな。PTA だ、この教師たちだ。教育委員会の人たちだ。じゃあ、本部社もう集めて、そういう会が。結局、生徒の一番の望め、金八先生にいてほしいということなんだという。これはいいですね。その日から境に、今度は逆に金瀬健次郎がいじめられてしまうという。これがまた難しいとこよ、中学生の。それで最終的に。俺だから未だに亀梨くん許してんもんね。あ、亀梨くん同じクラスにいるんすか、ね、そう、亀梨くんは同じクラスなんだけど。それで健次郎が悪さしてたってバレんねんけど。はい、なら急に亀梨くんが、今まで仲良かったよね。健次郎、金持ってこいよ。お年玉あんだろって言って。怖ない最低やろ亀梨くん。それで田中みな実さんと。そう、それで田中みな実さんと出てた。許せる。亀梨健次郎に手のひら返した男が。健次郎、金持ってこいや。お年玉あんだろ。そんな男が。そんな男。田中みな実。許せるか。田中よ。聞かせてくれ、許せるか許せないか。許せないです。亀梨くんはしかもジャンパー着た時大体肩から肘までジャンパー下ろしがちだから、うん、肩を RG かお前、ここまで下ろしがちって下ろしがち、ちゃんとジャンパー着たことないから亀梨くんは。許せない、許せないです。僕は許しません。俺も許さない。許せない。はい、ということで、はい、このコーナーでは皆さんの帰りたくなる心のふるさとを募集します。宛先をさわちゃん。はがきは郵便番号 530-8304 MBS ラジオあっぱれやってます。水曜日、メールはやるすいアットマーク MBS1179.com 心のふるさとの係までたくさんのお便りお待ちしています。以上、心のふるさとのコーナーでした。じゃあ曲聴いてください。バックナンバーで冬と春。沢口愛子が AM1179FM906 MBS ラジオからあっぱれやってまーす。田中の蝶のコーナー。さあ、こちらザーダブルで勝者とは違う方向に向いている田中の蝶の行くのってことはいっす、でしょ。香川県小田。おいっ子の誕生日プレゼントで任天堂のゲームをねだられた田中の将はトランプと花札を買ってあげています。いや、そうね、もともとはね、任天堂作ってましたから、うん、まだ作ってんのか、まだあるでしょ、うんうん、嬉しいけどね。全然嬉しいです、うん、花札とか、あの花札ってもうやらなくても絵見てるだけで、そう、デザインがシャレすぎてるというかね、そうなんですよね。触れたことないな。あ、そう。ないですね。俺は中学生の時に中学の食堂で教えてもらったからな。やり方はですか、うん、確かに大人がやってました、正月とか。面白いね、また花札ってな、うん、役も覚えやすいし、うん、こちら東京都 MD。 大阪の店のおばちゃんに「はい100万円と言われた田中の長はカードでも大丈夫ですかと聞いていました。いやいや、100円だったことはない。100万円がない。これまだマジで言うてくる人おるからな。まだいるんすな。はい、500万円。いや、突っ込んでよ、小林くんとか言ったの。
かわいいなぁ。この世から消えてしまおうかなと思ってから。名古屋市、知るべきだ、イエローン。生前、おじいさんが大切にし、おじいさんが亡くなった日と同じ時間で泊まっていた置き時計を見た田中の蝶は、時計の全枚を巻いて動かしていました。使えるように。あかんやん。趣ないんだよな、田中の蝶。そうやな。古い人間やな。なんか人じゃないねんな、やっぱ。田中の蝶。山梨県次回予告、はい、先日トーク番組に出演した田中さんの長が司会者から好きな芸人はいますかと聞かれ、共演者のつまみ枝豆さんの前でビートたけしと言い枝豆さんにぶち切られていました。たけしさんだろう。怖いなぁ。蝶々の状態だったらもう一撃だもんね、つまみさんに。これが最後です。はい。大阪府パセリは食べます。アナザースカイに出演した田中の蝶は、ロケを生まれ故郷の広島では行わず、サスケの聖地である緑山でしていました。それで、あそこでしゃべる。行ったことないからね、俺。まだ一回も見たことない。緑山ないの？見たことないです。あのセット、あそこのセット、セットのあの場所で空は見たことないから、うん、あの空は私のアナザースカイって言えないですね。一回でも出てれば言えるかもしれない。うん、遠いからな、緑山。果てしなく遠いです。果てしなく遠いよ。幾田に一回、幾田もだいぶ遠いじゃないですか。幾田のもうちょい先やもうちょい先なんですよね。もうちょい先。俺緑山行ったことあんのかな？あるっけ？いや、俺はあるけどな。なんか、うん、なんか、ゴルフ場みたいな雰囲気の外ですよね。そうだよね。一時期、年一回、ナイナイさんが番組やってたやん。それこそ、青木さんと三人で MC。矢部さんが結婚した青木さん。奥さん。ああ、はいはい。まあ、その打ち上げかなんかで結ばれてんやろけど、多分。そうなんすね、うん、それ緑山で撮ってた、ね、緑山撮ってたね、あれ、毎年行ってたけどな、あれ、なんちゅう番組やったかな、あれ、まあいいか。というわけで、一旦CMです。剣道小林が AM1179 FM906 MBS ラジオからあっぱれやってます。さあ、エンディングでございます。はい。まずお知らせの方いきますか。はい。お知らせ、じゃあ、ゆいり。はい。2月13日に、私がプロデュースする新しい新公演が初日を迎えますので、うん、ぜひ皆さん、250人のキャパですし、うん、そして、16人で久しぶりに。160人で。間違いない。16人。コロナ禍明けての久しぶりの16人公演なんで、うん、ぜひ見に来てください。エイリープロデュースの。そうです。お願いします。じゃあ、さあちゃん。はい、2月6日火曜日に発売される月刊ヤングチャンピオンと週刊スパに、両方とも表紙関東で掲載していただいてますので、うん、ぜひご覧ください。はい。アンガールズ。はい。僕の初エッセイ。もうええやろ。ちょっと不運な方が生活は楽しい。なわけあるか。ぜひ皆さんご購入ください。さあ、こちら、うん、新コーナーゆいりとさあちゃんの時間では二人に喋ってほしいテーマを募集します。うん、宛先をゆいり。はい、はがきは郵便番号 530-8304 MBS ラジオあっぱれやってます。水曜日メールはやるすいやっとマーク MBS1179.com ゆいりとさわちゃんの時間のコーナーで。いや、ちょっとな、これな、コーナー名変えよう。はい。え、何ですか？ゆいりとさわちゃんの時間。うん。ケンコバさん、タバコですよ。絶対いなくなっちゃうじゃん。奥さん、時間ですよ、みたいに二人で叫んでほしい。ケンコバさん、タバコですよ。サブタイトルに。うん。やだ。ゆいりとさわちゃんの時間、ケンコバさん、タバコですよ、のコーナーで。たくさんのお便りお待ちしてます。はい。というわけで、はい。じゃあ、そうや、久々に、だから、ゆいりの最後の一言の、はい、やってなかったんですね。それで、はい、ちょっと、あの方から来てます。和歌山県の
和歌山のチャルチャル星人ブンソンさん。チャルチャル星人ブンソン。チャルチャル星人来た。やるすいのめさん、リスナーの皆さん、こんばんは。リスナー、スターだよ。スターだよ。やるすい流行語大賞2023。第3位、ありがとうございます。すごいよ。沈みゆく船。爆乳陰キャのパワーワードに次ぐ衝撃の受賞。びっくりしすぎて目ん玉飛び出るかと思いました。びっくりしてる。おお、そうだ。投票してくださった皆さん、ありがとうございました。さて、ゆいりの最後の一言なんですけども、はい、我が生涯に一片の悔いなしと、北斗の拳のラオになった気持ちで、この嬉しさを最後の一言としてお伝えしていただきたいです。力強くかっこよくお願いします。右拳をね、突き上げて、はい、ラオってラーメンしか知らない。わかる。ラオ、ラーメンあるね。日清のね。我が生涯に一片の悔いなし。右手の拳突き上げて、拳突き上げて、え、あれもう最後でした。最後最後最後、うん、あ、そうか。男の人ですか。うん、はい。大丈夫ですね。はい、じゃあまた来週お会いしましょう。さよなら。さよなら。我が生涯に一片の悔いなし。そう、死ぬ時言う言葉やった。また来週、さよなら。